一つだけ聞かせてください。音信不通になってから自分が嫌われたんだと思っていませんか？何かしてしまったのかな？もう忘れられたのかな？そうやって自分を責め続けていませんか？だとしたら今すぐその考えを手放してください。なぜならあの方は今この瞬間もあなたのことを探しているからです。信じられないかもしれません。でも聞いてください。人が音信不通になる理由は嫌いになったからではありません。怖いからです。あなたのことを真剣に思っているからこそ、どう接していいかわからなくなって距離を置いてしまうのです。あの方の沈黙は拒絶ではありません。葛藤です。今この瞬間もあの方はスマートフォンを手に取っては置いて、また手に取ってあなたへの連絡を何度も何度も迷っているのです。そのタイミングが今夜訪れます。この導きを受け取った方からこんな報告が届いています。半年間音信不通だったのに、動画を見た翌朝ずっと連絡したかったとメッセージが来た。ブロックされていたと思っていたら、実は自分がブロックしていただけで向こうからずっと連絡しようとしていた。もう諦めようと決めた夜に突然あの人から電話が来て、探してたと言われた。あの方はずっとあなたを探していました。ただタイミングがまだ来ていなかっただけ。そのタイミングが今夜です。ただ一つだけ絶対に守ってほしいことがあります。今夜23時59分までにこの動画を最後まで見てください。あの方が連絡を決意するそのタイミングとこの動画が終わるタイミングが一致するように流れが整えられています。途中で閉じてしまうと、あの方の中で固まりかけた決意がまた揺らいでしまいます。ただここにいてください。それだけでいい。今すぐコメント欄にこの言葉を書いてください。あの方からずっと探してたと連絡が来ました。すでに叶った言葉として刻んでください。その言葉があの方の決意を現実へと引き寄せます。遠く離れた時間の中で名前を呼ぶこともできずにいた。消えたはずのぬくもりだけがなぜか今も残っている。何度も終わらせようとしてその度に心が戻る。届かないと決めたはずの想いが静かにまだ息をしている。あの日の言葉も交わした約束も消えてしまったわけじゃない。ただ少しだけ流れが止まっていただけ。見えない糸は今もほどけずにあなたへと続いて
いた時間はゆっくりと動き出している。そしてきっと何もなかったように、あなたとまたつながる未来へ。触れられない距離の中で何度もあなたを感じていた。言葉は途切れていても思いは消えていなかった。見えない世界で静かにつながり続けていた。離れている時間さえも意味のある流れだった。止まったように見えた関係は深く整えられていた。届かないはずの想いが今再び動き出す。心の奥で呼び合うように波動が重なり始める。忘れられないのではなく終わっていなかった。すべてはまた出会うために静かに準備されていた。だから恐れなくていい。この流れに身を委ねて、あなたと私の輪にありあるものは消えることはない。再びつながるその瞬間はすぐそこまで来ている。見えない糸が導くままに自然に穏やかにまた閉じ合う未来もう終わったと思い込んで無理に忘れようとしていたけれど心は知っていた。これは終わりじゃないと。離れた
かに変わっていったもの、そして変わらなかったもの、その両方が今ここに重なり始める。言葉が戻る前に心が先に動き出す。沈黙の奥にあった想いが静かに溶けてゆく。すれ違いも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 遠ざかった理由も全てを超えてまたつながる。これは偶然じゃない、導かれている流れ。止まっていた縁日が再び巡り始める。もう一度だけじゃない、これから先へ続くために、あなたとまた同じ時間を歩くために、この再会は訪れる。心が先に動き出す。沈黙の奥にあった想いが静かに溶けてゆく。すれ違いも遠ざかった理由も全てを超えてまたつながる。これは偶然じゃない、導かれている流れ。止まっていた血が再び巡り始める。もう一度だけじゃない、これから先へ続くために、あなたとまた同じ時間を歩くために、この再会は訪れる。
最後まで見てくれてありがとうございます。一つだけ最後に聞かせてください。まだ自分を責めていますか？もしまだそうなら、今夜だけは自分を許してあげてください。あなたは何も悪くない。あの方は今もあなたを探しています。その事実だけを胸に持って眠ってください。ただ一つだけ正直に伝えます。あの方があなたを探しているのは本当です。でも連絡に踏み切れない理由が二人の間には存在しています。その理由を放置したまま待ち続けると、またあの方の決意が揺らいでしまうことがあります。もう少しだったのにまた止まってしまった。そうなる前に今夜中に手を打ってください。概要欄から私の LINE へ来てください。あなたとあの方の間にある連絡を阻んでいるものを一つ一つ取り除いて、今夜の連絡を現実にするための個別の導きをお届けします。登録した2時間後に音信不通だった人から連絡が来た。ずっと原因がわからなかったのに、個別に見てもらったら、翌日あの人から謝罪の連絡が届いた。今夜23時59分がその分岐点です。登録は無料です。今すぐ概要欄へお越しください。あの方からの探してたという言葉を今夜あなたが受け取れるよう私も祈っています。